西方琴勝峰、西前頭5枚目、千葉県柏市出身佐渡ヶ嶽部屋。東方狼雅、東前頭8枚目、ロシアティバ出身二子山部屋。呼び出しはフォローであります。この取組には老人ホーム阿弥陀潮並びに道路を未来へつなぐ HRM ホールディングスから勲章があります。ただいまの決まり手は押し倒し、押し倒して狼雅の勝ち。